横山ちゃん、横山拓実ちゃんね、24歳、はい、ということは今何されてるの？学生をちょっと続けてて、大学院で研究の方をちょっと進めております。京都の大学でどうですか？はい、京都の大学、京都大学で勉強しております。京都大学？はい。京都の京都大学？はい。で大学院？で大学院です。でまた全然違うんですよ、今日なんか橋がどうたのかじゃないですか？そうですね、ちょっと全然違う内容なんですけど。何なのこれ？いやまあそのまあちょっと居酒屋で5年ほどちょっとバイトをしてて、はいはい、でもその中でやっぱりまあお客さんとかとまあちょっとクレームとかの対応をしていく中で、まあどういうふうに振る舞ったら誠意の謝罪が伝わるかっていうのをまあ自分なりのまあその謝罪のまあ形みたいなのをちょっと作ってみて、まあちょっとそれの考察をちょっと今回一般的にこう通用するのかっていうのをちょっと試させていただきたいと。でまず最初なんですけれども、まず最初こちら、これ絞り出すような声っていうのがまず一つ目のポイントで、言語行動の分野でこのパラ言語って言われているものがあって、その中でまあみんなが一般的にできるっていうのでこの絞り出すっていうものに今回注目していて、例えばその誠に申し訳ございませんでしたっていうのと誠に申し訳ございませんでしたっていうの方がやっぱ印象として伝わりやすいんですよね。そして二つ目は目の動きで心理状態を分析するアイアクセシング Q を応用したテクニック。反省の気持ちはあえて目をそらすことで伝わるとのこと。最後は頭を下げる際、例えば手を握りしめるなど別の行動をプラスすることで頭を下げる行為を際立たせる効果がある脇役の強調。京大の横山さんが理論的かつ実践を重ねたどり着いた絶対に客を怒らせない謝罪の仕方は果たして本物なのか、阿部アナがクレーマーとなって実演していただきます。ちょっと店員さん。はい、はい、いかがいたし、はい、失礼いたします。いかがいたしましたでしょうか？遅くないですか？まだ料理の方来てませんか？はい、なんか頼んでからもう30分ぐらい経つんですけど。すいません、大変申し訳ございません。すぐにお作りしてお持ち出しますので、もう少々だけお待ちください。どのぐらいかかりますか？すいません、ちょっと今からちょっとお時間がちょっと見えないと思うんですけど、すぐにキッチンの方にお伝えしてお作りしてお出しいたしますので、もう少々だけ、大変申し訳ございません。すぐにお持ちいたします。すぐに？はい、わかりました、ありがとうございます。結構あっさり。ちょっとこれまだ考察段階で、もし全員に通用するのかっていうのをちょっとこれができるのかを試してみたいんで、ちょっとよかったら春日さんにもさっきのポイントを抑えて、ちょっと店員役でちょっとクレーム対応をしていただけないでしょうか？あ、なるへそ。はいはいはい、お呼びでしょう、お呼びでしょうか？店員さん、ちょっと早く来てくださいよ。あ、すいません、すいません。いやいやいや、すいませんでした。店員さん、すいません、ちょっとこっち見てくださいよ、ちゃんと。すいません、すいません。いやいや、ちょっと店員さん、舐めてるんですか？はい、舐めてるんですか？いや、舐めてないですけどね。メニューと来たメニュー、はい、全然違くないですか？ハンバーグ頼んで、はい、備え付けのウインナー3本だったじゃないですか、メニューは。なのに、はいはい、来たのほら2本しか載ってない。一歩足りないっていう。はい、今からすぐに作り始めます。何ですか？聞こえないんですよ。全然聞こえないんですよ。すいませんでした、すいませんでした。いや、何ですか、声は出てないわ。すいませんでした。いや、何なんすか、店員さんは。本当にどういうことですか、本当。考察不足でした、申し訳ないです。ちょっとそうなんです、謝ってもらわないとね。申し訳ない。気をつけてくれよな。はい、すいません、恥かいたから。